はいどうも、今日もダークソウルリマスター続きやっていきたいと思います。今回は公爵の書庫っていうところに行こうと思うんだけど、左側になんか王の力で封印されてるみたいな、まだ行けないぜみたいなところあったじゃん。ちょっとそこにね行こうかなーと。とうとう王のソウルを集める旅が始まるわけやな。振りが遅い割にはな、こいつ、盾がな、邪魔で。2発で死ぬのか。2発で死んで1500は美味しい。けども、カメラアングルとかな、めんどくさいしな。ここがね、行けるようになるわけですよ。え？ちょっと。やってみっか。65、やらない方がいいな、これは。ここで止まるよな。うん、ここに見えない壁があるんだよ、こいつには。魔法効いた？あんま効かないんだ。オッケー。キバシシ？イノシシ？キバイノシシの兜。で、もう一匹いるんだよな、確か。この、ここにな。これ普通に神の怒りでさ、入るよね。95はやらない方がいい。オッケー。やっぱ力こそパワーやな。同じアイテムやな。ここが公爵の書庫やな。ちょっとね、とりあえず注ぎ火をもう20にしとこう。エストの数を。人間性マラソンもしないといけないな。人間性マラソンな。犬ネズミをひたすらに狩るっていう。もう10個とかしか持ってなかったもんな。困ったもんや。で、公爵の書庫も俺よく迷うんだよな。わからなくな、自分がどこの部屋にいるかわからなくなるんだよな。あ、待てよ。行く前に違うとこ行った方が良かったかな。はい。戻りましたけども、すいません。あいつなんかあったよなと思ってて。で、忘れてて、ちょっとね、調べたら、これから先行くところのね、重要なアイテムがあるんだけど、それを落とすやつで、入場券とでも言えばいいのかな。それがないといけない場所になるから、ちょっとごめんなさい、戻ります。戻る場所は、なんとね、浄化不死教区だったと思う。パート1とかパート2とかで言ったかな？ハベルの戦士を倒して、で、そっから先に進むときに、進めるけどこれは後でいいみたいなこと言ったと思うんだよな、俺。ん？ここじゃないよ。あれ？
あれ、どこだっけ？ヘルカイトさんがいるところ。ヘルカイトさんがいるところは、ないのか？太陽の祭壇でいいな。ヒュドラを倒しに行かんとダメだな。俺、太陽のメダル持ってたっけ？持ってないな。ヘルカイトはもう倒してるな、俺。倒してるな。おいおい。こう行って、待てよ。すっごい今俺の頭の中をもうぐるぐるしとるぞ。ほんで、こっから、ちょっと待てよ。思い出すから。よし、思い出した。こっちや。で、もうすげえ火炎壺。もうこいつらは古虫でいい。危ない。これまた樽投げてくるっけ？投げてこないよね。で、この先だ。そうだ、この先だよ。バカみてえに来てんな、こいつら。まだ来んの？その辺で終わり？もう終わる？オッケー？オッケー。これでなぁ。ヒュドラを倒した後に宵闇のお姉ちゃんを助けとかないと、あいつが割れたペンダントだったかなんかを落とすんだよ。さっき言ってたクリスタルゴーレムがな。それが、あるステージに行くための片道切符みたいな、になるんだよな。正味無視していいんだけどなぁ、こいつらは。こいつ、もうそれの方が痛いからな。フレンドリーファイヤーが発生するから、あの水を利用してこいつらを倒してもいい。待っとけばいい。オッケーオッケー。おーろ、すり抜けちゃった？オッケーオッケー。で、あいつなんだけど、倒し方忘れたなぁ。弓矢はつがえてられないんだよ。早いな。近すぎたら、あの水の攻撃はしなくなるはずだから。そして何より、気をつけないといけないのは、これ足元があるところとないところがあるからね。騎士、これこれこれでどんどん頭が減っていくはず。届かない、届いてない。これ別に、ここにいて当たらないんだったらさ、当たるわ。くそ。当たらねえな。ほんなら、ここで、とりあえず追尾して。
あ、ダメなんだ。届くか？届かねえか。じゃあ槍だな。槍は届くでしょう。あららららら。本体までは届かないのかな？あららら、届かないんだ。まあでもだいぶ頭も減ったし。なんとまあ。もどかしい。もうちょっとやな。痛えじゃねえか。もうちょっとだ。頑張れ。おいおい、そこはもう水判定になるのか？あと何本？あと2本？わかったわかった。当たらねえもんだな。あんまり近寄りすぎたら死ぬからな。お、死んだか？まだか。まだ生きてんのか、お前。あいつか。めんどくさいな。死んだだな。竜の鱗、宵闇の士官？指輪？で、これが、よく下を見ないと、ああ、落ちた。こうなるんだよな。よく下見ててもなったわ、今。で、宵闇さんどこにいたっけな。左奥の方だったような気がするんだよな、俺の予想では。ああ、これが境やな。よく見とかんとね。はーい。なんとかね、ここまでたどり着くことができました。で、こいつを倒すとなんだよな。お姉ちゃんが出てくると。オッケー。ほら、出てきたわ、お姉ちゃん。あなたが助けてくれたのですね。ありがとうございました。深く感謝します。私はウーラシエルの宵闇。あなたとは違う時代、とても古い時代の人間なのです。ここに長く留まることはできません。ですから、このまま消えてしまう前に一つだけ聞かせてください。私の故郷、ウーラシエルは古い魔術の地です。その知識をよろしければ、恩人たるあなたのお役に立てたいのですが、それはあなたに必要でしょうか？必要です。そうですか。それは嬉しいことです。それでは、私はサインを残していきましょう。必要な時は、サインから私を召喚してください。もう時間のようです。あなたに炎の導きがあらんことを。で、なんやかんやして攻略したら、この辺にね、行けるところが出てくるんですよ。はい。じゃあ、家路で戻りましょう。はい、戻ってきました。この上にね、登って、あのクリスタルゴーレムを倒して、で、アイテムをドロップさして、だな。もう、ちゃちゃっと倒そう。ちゃちゃっとな。これは結晶亡者で防御力が上がってるし、攻撃力も上がってる。
普通の猛者とは全然違うな。団地で攻撃力が違う。で、さらにここには電動車がいるんだよな。通称ウニュフ。強化された結晶猛者めちゃくちゃ強いからな。上、ほら一発で死なない。侯爵の書庫で、こいつね。あ、敵対してきたっけ、こいつ。これでアイテムを落とすはず。割れたペンダント、これがいるんですよ。鍵扱いね。ウーラシールのもの。そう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 。これがいるんですよ。これが門を開くための鍵になるはず。じゃあ戻ろうかな。まあちょっとね、今日行って戻って行って戻ってみたいになったけど、次回からはね、まあこのままここを攻略する予定なので、そんなつまらずとは言えないな。侯爵の書庫は迷いやすいので、自分がもうどこにおるかわからへんようになるから、ちょっとね、次回もまたぐだるかもしれないですけどもね。はい。ここまで見てくださった方ありがとうございました。それではまた次回もお会いしましょう。ほなね。